どうも、めちゃめちゃメッセです。はい、ということでね、今日もやっていくんですけどね、今日はね、ちょっとね、仙台育英とね、東北のね、試合が終わったということでね、ちょっとね、語っていきたいんですけど、まあ、ほんまにね、このね、まあ、いわばライバル対決がね、まあ、これね、行われたということで、まあ、ほんまにね、宮城県の野球ってね、もう、正直な話で、もう、この2校が、もう、ほんまにどっちがね、甲子園行くか、みたいなね、まあ、実質ね、ほんま、仙台、宮崎県のね、間違えました、宮城県のね、決勝やと思うんですよね、事実上の。で、やっぱり思えば思うほど、僕がほんまに個人的に思うのは、仙台育英のね、やっぱりこの夏のやっぱ力、やっぱ夏にね、仕上げてくるね、このやっぱり練習の仕方なんかね、なんかわかんないんですけど、やっぱりそれってほんまにね、僕はちょっとね、改めて今日ね、2対0でね、まあね、そのね、試合こそ、まあ結構、ね、点差はね、開いてないんですけど、まあ、最後ね、こう、満塁のね、ピンチとかがあったんですけど、正直な話ね、ピンチやのに、なんかこう、あんまりね、相手チームにね、点がね、入る気がね、全くしないっていう、なんか、そういうね、ゲームにね、見えたんで、ほんまに、なんでこんなに仙台育英は夏ね、こういうね、強いチームをね、作っていくのがね、うまいんかなってね、ちょっと僕はね、驚きを隠せないですね。ほんまにこうね、結構僕春強いチームとか、それこそね、秋ね、強いチームっていうのは、やっぱ偵察されて、夏ね、負けることが多いんですよ。例えば、はい、ね、どこでした、北海高校のね、春ね、強くてね、夏弱かったじゃないですか。他にもね、なんかいろいろね、そういうチームってね、多いんですよ。もう今回負けても人生とかもね、春、四国大会ね、準優勝してますから。で、埼玉のね、競泳とか、そこもね、埼玉ちゃう、愛知県のね、競泳とかも、なかなかね、春で言うとね、優勝したりね、強かったんですよ。そんなチームがね、もう、いわば、普通にね、こう、負けていってる中ね、この、仙台育英ってね、一チームだけね、やっぱね、強豪校でもね、逆なんですよね。春強くても、秋ね、弱くても、結局ね、夏になったらね、めちゃくちゃね、強いチームをね、作ってくるんですよね。それがやっぱりこの仙台育英のほんまに、なんか、不思議なね、力かなってね、僕は思いました。で、やっぱりね、その野球をね、見ればね、見るほどね、やっぱり仙台育英ってほんまにね、次の塁をね、狙う、やっぱりこう、なんていうんですかね、ハングリーさとか、で、やっぱりこのね、仙台育英のやっぱ投手陣、やっぱここがほんまに、夏にかけてね、ほんまに仕上げてきますよね。皆さんね、覚えてないかもしれないんですけど、秋ね、秋の段階で、仙台育英って、秋はね、負けてるんですよね、予選で。しかも結構早いこと。ね、それぐらい、なんか仙台育英って、大丈夫かみたいな感じで言われとった年なんですよ、今年ってね。でもね、蓋を開ければね、まあもうこのね、結果なんですよね。ほんでまあこれがね、そんな宮城県でね、まだね、優勝してないからね、そんなわからんやろって、ね、言う人も多いかもしれないんですけど、やっぱりこの東北高校にしっかり勝つとかね、この夏に、っていうのはね、僕はね、やっぱその仙台育英の、この1回戦、2回戦とか見とっても、やっぱもう今年は宮城県はもうね、仙台育英がね、確実に出てくると思いますし、やっぱピッチャーがね、そこまでやっぱりね、仕上がりが良かったら、ほんまにね、なかなかやっぱ相手チームとはね、勝てないのかなってね、ちょっと思っちゃいましたよね。で、東北高校もね、やっぱ仙台育英を2点に抑えたっていうね、まあ打線もね、なかなかね、仕上がってますから、夏のね、仙台育英って。仕上がってる相手に2点で抑えたっていうのは、かなり、僕はね、すごいことやとは思うんですよ。でも、これが仙台育英の怖いところは、2点あったらもうね、仙台育英に勝つのってなかなかね、厳しいんですよ。1点取るのも難しいんで。だから2点でもうね、他のチームの4点ぐらいのね、感じのね、差をね、こう感じられるっていうのがこの仙台育英のね、ほんまになんか防御力の凄さと夏のね、戦い方のね、うまさなのかなと思いました。最後ね、ほんまにチャンス作ってね、最後ね、ショートライナーでね、終わったんですけど、まあそのショートの子もね、まあ要はね、ファインプレーみたいな感じで終わったんですけど、なんかそんな感じやのに、やっぱりこうね、全然なんか、仙台育英が負ける感じがね、全くね、しなかったのがね、ほんまにね、不思議かなと。やっぱ高校野球の、この、まあ、この監督がいいんかなってね、思いましたね、ほんまに。こんなね、戦いがうまい、チームってほんまにね、あんまり見ないんで、だから今日はなんか久しぶりに、仙台育英のね、なんかこう、勝
勝ち方とか、なんか戦い方がほんまにね、参考になるなと、思いました。はい、まあだからね、何が言いたいんかっていうと、あの、夏ね、強いチームって、あの、基本的にね、どこのチームもね、夏になると、やっぱりどんだけね、強豪校でもね、強豪校であればね、あるほどね、夏で、甲子園出んのってね、簡単そうにね、見えてね、難しいんですよ。それはなんでかっていうとね、やっぱり注目されたり、やっぱね、偵察されたりするんで、その分ね、やっぱりこう、打ちにくくなったり、やっぱりこう、ね、ピッチャーも、抑えにくくなったりするんですよ。ほんで、その中で、やっぱりこの仙台育英って、結局春もね、いい成績残して、ほんでね、夏になるとね、しっかり強いチームを作る。去年のね、仙台育英のね、まあ、慶応にね、最後ね、決勝で負けましたけど、あの年の、仙台育英って、めちゃくちゃね、強かったんですよ。ピッチャー陣、何キロ超えが何人とかね、話題になってたじゃないですか。でめちゃくちゃ強かったんですけど、春ね、打撃ね、そんな良くなかったんですよ。でも、夏になってくるとね、もうほんまに誰もね、止めれないね、こう、打者陣になったじゃないですか。だからそれぐらい、やっぱりね、育成力とか、やっぱね、実戦の経験とか、やっぱね、あの、バッター陣のね、春からね、夏にね、伸びる、やっぱりそのメソッドっていうかね、でね、それをね、こうね、具体的にね、仙台育英がね、なんでね、夏ね、こんなにね、急にね、強くなるのかってね、思うと、やっぱりね、僕が思うには、秋春ってね、やっぱりこう、ポテンシャルで戦えるじゃないですか。ポテンシャルで強いチームが、だからそれこそ、ね、春勝つチームって、やっぱり、実力あるチームが勝つと思うんですよ。でも夏は実力あるチームかって言われると、やっぱりその、なんて言うんですかね、実際に勝ってるから実力はあるんですけど、まあ、それ以上になんか、野球がうまいとか、野球の戦い方ね、試合の進め方がうまいとか、スクイズとか一発勝負に強いね、なんかこう秘策とかをね、出してくるとか、やっぱりね、そういうね、イメージがね、やっぱりこう、なんて言うんですかね、やっぱりそういう野球をね、していかないと、こうね、夏はね、特にね、勝ってないので、僕はね、やっぱり、この仙台育英のね、野球っていうのは、やっぱりその、ね、秘策、何をしてくるかね、わからないっていうね、怖さ、やっぱりあれね、どことの試合でしたっけね、やっぱ去年のね、夏とかこうやってね、見とっても、やっぱ仙台育英ってね、ほんまに、その辺のね、チームのね、倍ね、やっぱこう、走ってきたり、好きやったらね、走ってきたりしますし、なんかこうね、時代にとらわれないね、バッターとかも多いんですよ。だからこうね、バッター陣とかもやっぱね、夏にかけて、普通はね、やっぱそのローボールとか、低めのね、球とかってね、あんまね、その、高校野球やってる人やったらわかるんですけど、低めの変化球とかって基本的にね、もう、ふんなっていうね、指示の方が多いんですよ。でもこれ仙台育英とかは、やっぱりこのね、夏は特にね、春とかはね、そんな風に見れないんですけど、夏はね、特にね、低めのね、ボール球とかをね、ヒットにね、してくるね、バッターとかが多いですし、やっぱね、その低めに対してね、結構ね、振っていくね、バッターが多いんで、だからそこもね、僕はね、一つね、なんかちょっとこう、怖さに、仙台育英の怖さになってるのかなってね、僕はちょっとほんまに思いましたね。でも確かにね、ピッチャー陣でもやっぱり、低めのね、ボール球、ね、低めのストライクからボールになるね、変化球が打たれ出したり、それがね、狙われ出したら、やっぱりこう、ね、ピッチャー陣もなんか、投げる球っていうのが、やっぱりこう、だんだんね、なんて言うんですかね、ね、その低めのボールになるね、変化球っていうのを、振っていかれたら、やっぱりラッキーで打てないと思うじゃないですか。でもこれ、仙台育英の場合はね、その球を狙ってね、ヒットにするんで、メジャーのね、アニメで、カトリがね、京志郎にね、いきなりね、スライダー打たれてね、崩れたみたいに、やっぱね、その、絶対にピッチャーがね、打たれへんやろうとかね、空振りするやろうっていうね、ボールをね、やっぱり、序盤に叩くのがね、ほんまにね、仙台育英はね、うまいと思うんで。だからまあ今日のね、2点もね、やっぱこう相手のね、ピッチャーね、3枚ね、使わせたっていうのも、やっぱりこの、仙台育英のね、まあ、内容的には2対0ですけど、やっぱその試合内容とか、やっぱ試合展開を見ると、やっぱね、それ以上にね、実力差がね、あったように思いました。まあだからね、今年は何が言いたいんかっていうと、宮城県は、仙台育英がね、今年も、はい、制してね、夏の甲子園でも、トラックうるさいですけど、勝ち上がってくるのかなと思いました。はい、ちょっとね、音うるさかったりね、セミうるさかったりね、そういうのでね、申し訳ないんですけど、もうすぐね、ちょっとね、川に噛まれるんで、ゲップ出ましたけど、今日はこの辺で、それじゃあ皆さん、お次の動画で会いましょう。お疲れ。